第44回栄冠賞をバブルガムダンサーで制しました。管理します角川秀樹調教師です。おめでとうございます。どうもありがとうございます。まず率直なお気持ちお願いします。嬉しいですよね。今日3戦目の競馬ですけれども、はい、そのあたり状態面などはどうだったんでしょうか。そうですね、状態面に関しては、2頭出しだったんですけど、2頭ともいい状態で出せたと思います。はい、最後は非常に切れ味を見せましたけれども、そのあたりレースはどう見てましたか。この前がちょっと千人の内枠入って、まあ、狭いところごちゃごちゃしたところ入ってたんで、どっちかったら大飛びな馬なんで、まあ、レース前にそういうような感じだから、今日はこの前よか枠順も外だし、その辺気をつけて乗ったらいいんじゃないかっていうようなことは言ったんですけど、思った以上に出が良くて、まあ、ゲート出てからの行きっぷりも良かったんで、まあ、ポジションに楽につけていい手応えで4個玉あった時には、なんとか辛抱してもらえるかなと思いました。まあ、非常に将来性があるような感じもしますけど、そのあたりはどうですか。そうですね、お母さんもこのレースそうですね、勝ってくれた馬なんで、まあ、お母さんに負けないだけこれからも頑張ってもらいたいと思います。それから今後ということになりますけども、やはり芝のレースということになると思うんですが、そのあたりどうですか。はい、まあ、レース終わった後すぐ馬主さんとは そういう話もしたんですけど、まあ、なかなか行きたくてもね、行けないレースだしっていうことは伝えました。昨日もウィナーズで赤枠が見事勝利で2頭行くということになるんでしょうかね。はい、今日の馬が行くとしたら3頭になります。あ、3頭。はい、前回のプリモジョーカーね、そうですね、はいはいはい、3頭すごいですね。そのあたりそれぞれどうですかね、その芝というところで言うと、最終的にやってみないと分かんないです。ただ非常に将来性、まあ、栄冠賞を勝つということによっては今後に向かっては非常に面白いんじゃないかなと思うんですけど、そのあたりはどうお考えですか。まあ、そうですね、勝つことによって、まあ、ローテーションなんかもじっくりと考えながら組めるようになるし、楽しみが増えました。では最後にファンの皆さんに一言お願いいたします。はい、今日はどうもありがとうございました。これからもっともっと活躍してくれると思うんで、これからも応援よろしくお願いします。今日はどうもありがとうございました。おめでとうございます。どうもありがとうございます。